皆さんこんばんは。今日はどんな一日でしたか？私はですね、今日は朝の8時集合で、赤寺のガンガン祭りの準備設営を、参加させていただいて、イベント日和で、はい、待ってます。竹本会長は体調大丈夫ですか？大丈夫ですよ。皆さんに心配かけてね。いや竹本会長も元気でお待ちしてます、はい、よろしく。受付担当するかなさんと赤ビラムです。もうです。始まる少し前まで、赤寺の会場にいましたけれど、その後ですね、砂川で今日は、全国の子どもたちの落語の大会を、交流センターの U さんでやるということだったの で、 でございます。それで涙も一つや二つなかった。おお、どうした？久しぶりだな、黒星の山関。おお、これはシャプテーの人ごっつぁんです。なんだよそのもみ手は。その落語に対して、とても興味があったもんですから、ちょっとお邪魔をさせていただいて、どんなことしてるのかなっていうことでですね、本当に子どもたちの落語も大変、勉強になりました。本当に少ししか見れなかったんですけれども、本当にああいうこう文化活動ができる場所ということで、もう砂川の優さんは本当にいろいろなイベントを開催しているですよね。そして地元のですね、パンだったりとかおにぎりとか作ってる特産品っていうか、頑張っている方々も一緒にですね盛り上げている、状態がとてもいつも羨ましいなというふうに見ています。今文化活動ができる会場っていうのがなかなかこう少なくなってきていますよね。まあ音楽もそうですし、まあ絵画展とかもそうですけど、そして昔はやはりその文化活動を楽しむのは、まあ、高齢者の人だったりとかっていうことのイメージも強いのかもしれないんですけど、例えば日頃子どもたちが、まあ、いろんなこうお絵描きをして遊ぶことだったりとか、もう少し、まあ、人口も減ってきて、まあそういった余裕がないだったりとかっていう地域の現状かもしれないんですけども、そういうこう心の豊かさというか置き場所とか、そういったものももう少し田舎でも楽しめるようにするっていうことっていうのは大切なんではないかなという日頃思っていまして、まあそんな中でですね、今日はその落語の大会があるということも聞いてましたんで、ちょっと楽しみでもありましたんで、ちょっと見学をさせていただきに来ました。本当にいろいろとスタッフの方々にはお世話になりました。ありがとうございました。そしてすぐにですね、ガンガン鍋の会場に戻ってきまして、もう終わりかけだったんですけれども、ガンガン鍋を食べさせていただいて、まあ、寒い中でありましたけれども、体が温まるひとときでありました。
そして、その後はですね、実はちょっと横になって横になってしまって寝ちゃってました。とてもいい、今日の日曜日でございました。それではまた明日から、月曜日ですね、一週間皆さんにとっていい日々でありますように。